シンバと一緒に爆睡してるから、こっそり撮影を始めて、いつ気づくか検証してみます。そーっと。よし、バレてへん？なんかゴソゴソしてる。まだドギーボックスとは分かってなさそう。ガサゴソ。なにこれかわいい。そーっと。ちょっと、なんか聞き覚えあると思ったら、ドギーボックス開ける音やん。もう、ママったら、起こしてよ。なになに？うわ、これめっちゃかわいい。ポップコーンやで。先開ける。先おやつがいいねんけど。じゃじゃーん。かわいいやん。おっとっと。どうした？なんかこれみっちゃん好きそうやね。今月号のラインナップは、こんな感じ。ふむふむ、早くおやつ食べましょう。じゃじゃーん。これなに？イワシの干したやつ。美味しそうやね。まず並べて写真撮ろうね。先食べようや。次なに？馬肉。くんくん、お次は？ポップコーン。ふむふむ。これは肉球クリームかな。優しい匂いがしたよ。はい、箱もセット完了。まだかな？はい、サムネイル撮りますよ。そこでお座りしてください。はいよ。初めていいのが撮れた。さて、お待たせみっちゃん。おやつタイムだよ。馬肉から行こうか。3つぐらいちょうだい。手伝おうか。カメラに映らないから下がってちょう。もう、早く我慢できひんよ。よし来た。また座らすのん。うわ、めっちゃ美味しそう。ずっと待ってますせ。こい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 。来たー。くんくん。これは美味しいぞ。うまうま。おニャンのカーペットが、わら。美味しいわー。もうなくなった。全部きれいに食べちゃってね。これか。まだ落ちてるで。ふんぎー。カーペットごと、わら。次はイワシのやつ。魚や、わっこい、はよちょうだい。なんかこの時だけお手とおかわりが逆になってます。右手は上手やのに左手なんか変やで。右とか左とかあったん、知らんねんけど。みっちゃん、いつもなんとなくでやってるよね。バレた。最後はポップコーン。ママも食べてみようかな。水のなくなるやん。投げたな。いいからはよちょうだい。てかそれ何やろ。美味しいんかな？一応待ってるけど、それが何かわかりません。よし。くんくん。パクリ。なにこれ。ふわふわ。意外にいけるやん。もっとちょうだい。終わり。次はおもちゃで遊ぼうのコーナーだよ。おかわりくれるの。やったねー。ペロリ。煮干しはここに入れます。なんでそんなとこに。ぐいぐい。よし。あれ？どこ？もう、どこ行ったんよ？おっと他のおやつが邪魔だね。それどけよっか。どこかな。ここか。見つけたぞーい。やったやったー。ふふ、ポップコーンに顔突っ込んでるみたい。わら。美味しいな。やっぱ魚は大好き。もっと出てこい。ほしほし。もうないか。めっちゃかわいい。もうないで。終わりやで。もっと食べたかったな。ほんまにもうない。ないですか。おい。美味しいおやつがいっぱい食べれてよかったね。一応、今月でドギーボックスの紹介は終わりです。終わりなの？聞いてないよ。月に一度のお楽しみやったのに。最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら、チャンネル登録お願いします。高評価や、コメントしてくれたら